みなさんどうもこんにちは、ゆきです。ゆきです。今回はこれお菓子だよね。この人だあれっていうお菓子なんですけど、これで遊ぶゲームしていきたいと思います。戦いです、うん、で、こゆきちゃんチームとゆきちゃんチームで、まやさんチーム、まやさんチームに分かれて対決をしていこうと思うんですけど、10点先に取った方が勝ち で、このゲームじゃない、このお菓子なんですけど、中に歴史の人物、偉人こっちに押しててね、こっちに開けたって言ったやろ。シールが、いいですか、入れますよ、お菓子。お菓子とともにシールがこの奥に入ってます。で、この人誰ですかっていうのを当てられたら1点。そシール出してよ、いいね。この人、後ろとかに書いてあるんじゃないのかな。あ、そうなの、だからじゃあダメだ。出さない方がいいのかなって。誰それ、わかんないんだよ、これ誰なんか。あ、書いてある。高杉晋作だって。やっぱ見たことあるわけだ。誰だよっていう感じで、裏に書いてあるので、正解はアップしてください。誰、こんな人知らないよね。高杉晋作、でも見たことあるよ。嘘。じゃあなた勝つじゃん。幕末の志士。じゃあなた勝つじゃん。で、こんな感じで当てられたら1点プラス、鼻ビーってやるな。当てられたら1点プラス、この中に100円とか50円とか、もう一個おまけとかの当たり券が入ってるんですって。全部で14本、まあ、これが出たら1点。14本入ってる。どこに書いてある。ここに書いてある。あ、そうなの。40って、あ、本当だ。お菓子はこの中に入れて、後ほどまやさんが食べるそうです。よし、じゃんけんぽんだ。じゃんけんぽんだね。いくよ、せーの、最初はグー、じゃんけんぽい。え、何出したの、まやさんは。後出しでグー出そうとして。もう一回やろう。最初はグー、じゃんけんぽん、あいこでしょう。負けました。ごめんね。先どれ取ります。これ誰だかわかる。でも出てきた時に問題になっちゃうから言わないで。これにします。高杉晋作だったらいいね。一回できるから、うん、あー、これはわかるじゃん、誰でも。はい、これでもいいよ。はい、ベートーベン。じゃじゃじゃん、正解でしょ、これ。ベートーベンでした。正解いって、じゃあ、トイプちゃんチームいくよ。じゃん、モーツァルトかシューベルトだと思うんだけど、どっちだと思う。だと思う。モーツァルトかシューベルトだと思うんだけど、どっちだと思う。ドビュッシー。ドビュッシーしか知らないね。私モーツァルトにする。モーツァルトでいい。ドビュッシーにするの、これ負けるよ、うちら。モーツァルトだと思います。じゃあいくよ。足引っ張られて、ごめん、バッハだった。これは誰か。難しいな。あー、これはあの人。私が当ててもしょうがない。誰これ、誰これ、誰ですか。知ってるよ、これ。知ってんの、これ。織田銀城じゃない。織田信長って人にしない。織田信長は絶対この写真にないし。織田信長はないと思う。武田信、いや、そっちかなと思ったけど、でもこの写真は違う気がする。でも違うパターンの武田信玄かもしれない。武田信也、信玄、武田信玄と織田信長混ぜたみたいな意味だね。ずるいよ。全然違う。全然違う。全然違います。銀玉に出てきそうだよね。ああ、どうだろう。江戸時代初期の剣豪とかね。ほら、江戸時代だっけ。徳川、うん、綱吉。ファイナルアンサー。ファイナルアンサー。いきますよ、宮本武蔵。誰だよそれ。
宮本サッシって知ってるよ。宮本サッシじゃない宮本武蔵。チーム行きます。じゃん。なんだろうね、多分紫式部の報告ない。だってよくが紫だもん、どう思う小雪ちゃん。後ろに書いてあるのもあれなんだよね、読むしたらうのわたぶりうって、はい、読めないよ。えのまたくらうくだらうさからうの、あー、わかった。どっちだと思う。のむこまちにしようか。最初ののこまちって出た。紫式部清少納言が出てきた。そのいまこ、おののこまちにするね。おののいまこ、おののこまちにします。いくよ、答え。いまこ紫式部だって、0対1。何回やった？まあいいや、これでわかるから1。2回しかやってないか、まだ。まだわかんない。まだわかんないもん。なんかちょっと負けそうな気がしてきたけど、まだわかんない。何これ。あー、これもわかんじゃん。でもわかるじゃんね。もうね。マッカートニーだっけ？これもわかるよね。マッカートニーじゃない。マッカーサー？ファイナルアンサー？マッカーサーだっけ？そういう変な名前だったよね。なんとかマッカーサー。マッカーサーでいいと思う。飯田マッカーサーだっけ。飯田じゃん。言ったら多分ブレーチマッカーサーでいいんじゃない。マッカーサーって人だって。マッカーサー。あ、そうなんだ。これ私もすぐ分かった。マッカーサー嘘つけ。本当だよ。小雪チーム行きます。当たりが来ればいいよね。まずそのさ、ラムエ食ってみ。マジで美味しいから食べてみる。うん、これ味の良さ言ってないじゃん。うん、そうだもん。これ美味しい。誰？さっきから誰みたいなの多いの。なんでこういう人出てこないの？なんでこういう人出てこないの？大変違うと思う。ヘルナンド警部補でお願いします。じゃあもう家を帰るから。ヘルナンド警部補。どんなやつ？竹田信也。言ったじゃん。嘘でしょ。なんでさ、こういうさ、なんか誰でもわかるようなのがさっきから来るの。聖徳太子。ファイナルアンサー。聖徳太子。あ、そうだ、次はネケちゃんに教えてもらおう。いや、あまりほじくらなかった。一番上から取った。あ、わかるよ、この人。私わかるわかる。でも相談もしないとダメだよ。わかったわかった、オッケー。有名な人だよ、ね、この人。あ、そう、わかる。板垣退助だと思ってる。誰と思ってる。バッファロー最初の人、最初の天皇じゃなくて、なんで板平じゃない。そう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 、板垣退助でいいよね。バッファローはバッファローやめる。板垣退助にする。板垣退助にする。あ、よかったです。やば、あ、よかった。一問当てられた。全然わかんない。誰。あー、あー、ありそうじゃない。ドクターガー龍之介でお願いします。ドクターガー龍之介ファイナルアンサー行きますよ。合ってそうな気がする。ドクターガー龍之介正解。天才。すごいじゃん。この人あの人だと思った私。はい、この人あの人でしょ。画家の人でしょ。うん、画家知ってます。知ってる。本当に言っていい。あの、ファイナルアンサー。お、私もそう思う。う、ひまわり描いてる人。耳がちぎれた人。せーの、ゴッホ。やった、当たりました。やったー。4対2これで。あったね。2つ当てられた。もう1つはマジ。あ、嘘嘘。もう1つおまけ出ちゃった。お姉ちゃんのとおり描いて見に行く。5対2そしたら。これが当たんなかった。この人誰だ。見せなかったね。そっちかじゃん。モーツァルト。モーツァルト。ショパン。あー、シューベルト。ピアノあるから絶対音楽家だよね。なんだっけ。ドビュッシー。チャイコフスキー。シューベルト。シューベルト、うん、でも小雪ちゃんの番じゃないよ。チャイコフスキーとか。ショパン。ショパンにする。わかんねえか、ショパン。じゃあショパン行きます。さあ、それ当たんなくちゃって言ってんだよ。シューベルト。
でした、うん、お得な話だ。これ誰だ。これ誰だ。私あの人だと知ってるの、うん、お母さん知らん。俺知ってる。与謝野晶子じゃないの。普通違うの。あさこ。与謝野晶子。伊藤あさこ。伊藤あさこは違う。歴史人物じゃないし、まずもう歴史的な人ではあると思うけど。与謝野晶子でいいですか。与謝野晶子、イエーイ。誰だっけ。インターンしかわかんない。あー、わかんない。インカーンかな。インカーン。やった。もう一つおまけ来た。あ、これで5対、え、何？ 6対4。6対4。チャップリンだと思うんだ。チャップリン。この付箋は。ねえ、モンスターズインク。じゃあチャップリンにするね。チャップリン。やったー。あれ、サノアキコ。本当？サノアキ。同じ人？あ、本当だ。同じ人出ちゃった。予算のアキコ。正解だね。あの人でしょ、これ。あの人で。ね。え、わかんの？わかんないの、これ。わかる。一緒に言おう。せーの。豊臣秀吉。豊臣秀吉ってことになりました。豊臣秀吉。でも誰か責任図つながった？言ってない、言ってない。わかんねえ、これ。そう。なんか見たことあるの。あ、薄い、ほんとだ。あ、でもわかる、この人。なんだっけ。あの人じゃない。あの人だ。絵描く人やね。違うと思う。弁護士。違うと思う。代理人。違う。知ってるよ。ファイナルアンサー。モナリザ。モナリザでファイナルアンサー。あ、レオナルド・デカプリオ。違う。レオナルド・ダ・ヴィンチだ。すごい、レオナルド・ダ・ヴィンチ だ。レオナルド・ダ・ヴィンチって何した人。絵じゃないの、違うの。絵か。イタリアの画家。当たり出して当たればいいんだよ、次はね。したら追いつける。あ、もう一つおまけ出たよ。運が良くすぎじゃない？これで何点今？もう一つおまけ。87。これで当たったら追いついた。これで当たれば。あ、これ2回目じゃない？どれどれ？ほら、ほら。おー。びっくりしちゃった。もう当てるじゃん、これ。いただき大輔。ダッキー。追いついたよ、これで。いただき大輔。ダッピーって言ったよね。言ってないよ。今何休憩になった？あれ88だっけ？88です。出したらこれでの終わりじゃない。最後でしょ。次私がやったら終わりじゃない。延長戦なんじゃない。あんたがあれしたら2点。でもこれ当たり出ちゃったらもう結構やばいよね。あと当たり、私も当たり出さなきゃいけないってこと。100円。やーばこれ分かる、分かる、これ分かる、分かる。チンギさん、ファイナルアンサー、いくよ。正解、チンギスハンでした。でこれでさ、10対8でしょ。だからさ、次まで当たり出さなきゃいけない。で当たり出してなおかつ正解を出さなきゃいけない。小雪ちゃんが超能力、小雪ちゃんが選んだやつで最高。まず外れ、もうこの時点で負けてるでしょ。で、これ誰、誰？ブラウニーさん。ブラウニーさんでいく？もうわかんないもん。ブラウニー。チャーリーブラウンで。ブラウニー臭い。スヌーピーに出てくるチャーリーブラウンでいきます。マイケル・ジャクソン。なんて書いてある？キング牧師。ああ、聞いたことある。キング牧師。10対8で、小雪チームの敗北です。なんでこっちの勝ちにしてよ。いや、映ってんの小雪チームだからさ。もう一回やるからもうバイバイしよう。バイバイ。負けたよ、悔しい。もう一回やるからバイバイしよう。